最近情報誌などで見かけるスーパーフードって一体どんな食品のことかちゃんと説明できますか？今話題の水につけたらおよそ10倍に膨らむチアシード、大さじ1杯でレタス1個分とほぼ同量の食物繊維を摂取できる体を助けるスーパーフードの秘密。正解は海茎と呼ばれるじゃがいもの仲間、カヤツリグサの茎が土の中で膨らんだものなのです。タイガーナッツは貧血予防の鉄分や血圧を正常に保つ働きのあるカリウムが多く含まれているスーパーフードです。海外では昔から食べられてきたものなんですけども、スペインでは飲み物で取るのが伝統的な飲み方とされています。日本でもタイガーナッツミルクと呼ばれていて、ぜひ皆さんも飲んでみてください。でもさらっとしてて、ビタミン C が多く含まれるフルーツと一緒に食べていただくと、タイガーナッツに含まれる鉄分の吸収を高めてくれます。なるほど。いちごとかキウイを召し上がってから美味しい。果物に合う。果物に合うね。美味しい。ね。これ先生自宅でも簡単に作れますか？はい、簡単に作れます。食材を紹介します。